人気女子ゴルファーの堀琴音が自身のインスタグラムを更新し、姉の夏香と共に所属契約を結ぶ企業、ダイセルの工場を訪問した際に着用した制服姿を公開し、ファンの注目を浴びた。写真、制服、似合いすぎ、堀琴音、夏香の姉妹にショットをチェック。妹の琴音はインスタで、初めて工場見学をさせていただきました。整備や製造工程を見学し、ものづくりへのこだわりや技術にとても感動しましたと報告すると、そして姉と一緒に制服を着て、せっかくなので2ショットも撮ってみましたわらと、姉妹で笑顔の2ショットの写真を掲載した。この投稿にファンからは、めっちゃ美人姉妹ですね。素敵、堀姉妹のヘルメットと制服姿見れて嬉しい。よくお似合いです。着こなすよね。さすがだ。制服、似合いすぎ。何着ても似合うな。ダイセル入社志望増えるよね。といったコメントが寄せられていた。